結んで開いてわらべを回れ。東京花火2019あずませ。指切り交わした内緒の話、夕焼け小焼けは半隠し、にじみ当たりは夜のとがり。離れ夢に向かう幸せに指の川でまた明日。ありがとうございました。早稲田大学よさこいチーム東京花火の皆さんはこの後大手筋の予定です。